皆さんおはようございます。マーティンであの脈は現代です。公式チャンネルもう少しで通算2万回達成を迎えますということで、では庄内国際村にやってきました。通算2万回ちょっといろいろ話します。ワールドバザール、まあ2日間やってましたね。写真探したけど私写りません。花野高校の英会話部もちろん写りました。あとキリコさんも写りました。あの一輪車で、はい、用意合わせて1500名来場です。すごいですね。東京ドームよりは少ないですけどね。初めてサンプラギーも導入したそうで、世界の料理食べ物来年も楽しみですが、ステージでは20団体、そして料理11カ国、中国、韓国、インドネシア、ケニア、シリア、セネガル、タイ、ドイツ、フランス、ベトナム、ジャパン。高校生によるフェイスペインティング、ボッチャの体験、フリーマーケット、その他もろもろありますね。他にも、田川地区の大運動会、私も出たかったです。私、芸能界のスターですからね。はい、インドネシア、エチオピア、オランダ、ケニア、フィリピン、ベトナム、メキシコ、モンゴル、台湾、中国ですが、確かに海外中心のチームですけど、私も海外選抜に入りたいです。日本代表のエースとして。はい、以上です。バイバイ。